はい、コズの趣味ベアへようこそ。はい、今回はねベアということでこちらをご用意しました。バーン、はい、ベアです。ベアなんですけれども、はい、まあなんとなく見た目でわかりますよね。アイマスクしてるクマ、はい、ということでこちらは呪術廻戦から五条先生をねモデルにしたクマのぬいぐるみ、はい、その名もね、はい、ジュジュベア、はい、それの五条悟バージョンということでね、こちらはねセブンネット限定で販売されてたものになります。はい、私はそれをね予約してて今日取りに行きました。なのでねこちらを開封したいと思います。まあ開封せずとも見えるんですけれども、まあね実際手に取ってみたいんでね、はい、開封します。10秒経ったら戻っておいで。大丈夫、僕最強だから。はい、こちらです。ジュジュベアから五条悟、いいよこれ。なんかね出来が普通のプライズ景品とかと違ってね、ちゃんとしたなんか作り、特にこの服なんてね素材がしっかりしてるね、うん、でこの羽じゃない毛もねなんかファサファサしてて気持ちいいです。で足の裏にはね呪術廻戦の模様みたいなのがプリントされてます。プリントというかこれはもう縫い付けられてる感じだね、縫ってる。いやこれはいい、うん、はい、後ろ姿もキュート、尻尾がめっちゃ短い。そうキュー、髪の毛ももうちょっとねもうちょっとこうファサファサってファサファサって、はい、こんな感じですかね。でこのジュジュベア、もちろん五条悟ということはもちろんお目開けることができます。いきます、せーの、シャリンガン、間違えた、リクガン、ということで見てください、この綺麗な青い瞳、リクガンも再現されてます。そしてここでね、なんとこのアイマスクマジックテープになってるんで、テープになってるんで、テープになってるんで、なんと外せます。ハラリ、めまいが、キュート、お目目がパッチリ、そうキュート、わあかわいい、見てくださいこの顔、やばいね、かわいい、いいね。こういう仕掛けもあるんですよね、こうやってアイマスクも外れるっていう、これはすごいでしょう。出来がねすごい良さげだったんで思わず予約しちゃいましたけれども、満足の出来ですね。うん、プライズっていう感じもしないしね、うん、いやこれはいい。でこれ1体が4000円ぐらいするんですよね、うん、でもちろんね他のキャラもありますよ。はい、これが犬巻ですね。犬巻。で、五条先生ね。で、パンダ。パンダはもうモルパンダですけどね。で、イタドリ。イタドリはちょっと普通っぽいけどね。うん、で、伏黒はね、玉剣を抱いてるっていうね。これもいいよね。で、全員巻はね、メガネかけてる。で、釘崎はね、金槌持ってますね、これね。
ていう感じでね、それぞれちゃんと特徴を捉えてるんですよね。うん、パンダにしてはもはやパンダですけど。はい、といった感じでね、あるんですけれどもね、さすがに1個4000円を7体、いやーそこまでは出せないんでね、やっぱり推しだけ購入しました。はい、皆さんもね、買われましたでしょうかね。いやーこれは可愛い、男でも男性でもね、うん、なんかね欲しくなる。うん、これで女性なんてね、もう完全にもう虜になっちゃうでしょう。はい、ということでね、今回はちょっと一風変わったね、ちょっと可愛いものを紹介させていただきました。はい、とりあえずね、回転台座に乗せて回してみますか。はい、ということで今回はこの辺で、ぜひねチャンネル登録してない方はチャンネル登録、あと高評価コメントよろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴どうもありがとうございました。